たバンクーバーアイランドでロードトリップを始めて今日で14日目。パイレイクで2泊した後、ポートマクニールという街で数日過ごしてポートアリスに来ました。ポートマクニールでは収納棚を作ったので、それは次の動画でご紹介します。おはようございます。おはようございます。アーシングジャーナルです。今日はですね、ポートアリスというすごい綺麗なところがあるんですけど、そこから、車で、30分ぐらいですかね、行ったところにあるアリスレイクという湖のほとりでキャンプを4日間しました。はい、ね、初めてこんな長くね、同じところにキャンプしました。はい、まだね、天気があんまり良くなくて、できればキャンプしてる時は晴れが良かったので、最初着いた初日2日目は雨だったんですけど、その後の予報が晴れということだったので、こんだけ長くステイしてみたんですけど、最後の2日間晴れもあったけど、なんか曇りだったり風が強かったよね。そう、風が強くて、でしかも風がすっごい冷たいので、もう外は晴れてて暖かいんですけど、風に吹かれてすっごい寒かったです。でポートアリス自体は、ポートマクニールとポートハーディの間の道をこうウエスト側に車を走らせて着くところになってます。で小さな町なんだけど、すごいすっごい綺麗なので、着いた初日はね、ちょっと残念ながらお天気が曇りのち雨だったので、今日はところどころ晴れ間が見えてるので、もう一回ちょっとポートアリスの方にこれから行ってみようかなと思います。あとデビルズバスっていう、日本語に訳すと悪魔の風呂釜みたいなところがあるので、そこもここのキャンプ場から、Google マップでは15分ってなってるけど、凸凹道を走るんで、多分ね2、30分かかるかなというふうに思います。はい、昨日4日目にして初めてここでキャンプファイヤーしたんだよね。そう、風ビュービューだったけどね。そう、風ビュービューで結構早めに切り上げたんですけど、でもね、りょうたが素晴らしいファイヤーピットを作ってくださったので、ここでね、初めてのマシュマロ焼き、マシュマロ炙ってゆっくりチルしました。一番ね綺麗なファイヤーピット作ったので、もし視聴者の皆さんいつかここのキャンプ場を訪れることがあったら、まだあることを願ってるんでこんな感じで壁しっかりめに立てて、でこの石は何なんだっけ？この石は、ここに湖から水を汲んで、鍋でお湯を沸かしておけば、油もんとか洗い流すのにお湯を使えるというシステムだったりあとはここでちょっとね物が温められるっていう。だから昨日とかマシュマロやってサンドイッチした時に、ちょっともうちょい足りないなっていう時に、ビスケットとマシュマロサンドイッチしたのをここに置いておけば、熱で温められるというちょっとオーブン的なね役割を果たしてるのし、焼きおにぎりみたいな。そう、焼きおにぎりもできるね。あとここねフラットにしたのは、寒いんでこうやって足を置いておけるとこだったり、それまで考えてたんだ。あと切り株でね、ここで薪をチョップしたり、めっちゃナイスなの作ったよね。いい感じです。でキャンプ場、ここキャンプ場じゃないんですけど、ワイルドキャンプできる広場になっていて、たまにね犬の散歩しに来る地元の人とかがいたり、あと他にもワイルドキャンプしてるキャンパーの人とかもいました。で向こう岸にちゃんとしたキャンプグラウンドもあるんですけど、そこは確か1泊30ドルぐらいで泊まれるところでした。でもね、そこはちょっと周りが木で覆われていて、日の光があんまり入らなそうだったんですけど、ここは木の影があんまりないので、午前中朝8時ぐらいから夜の9時ぐらいまで明るいです。すごいいいキャンプ場でした。じゃあ、今日はこれからデビルズバスに行ってみたいと思います。ただね、ロギングロードで今日はまだ平日で、ロガーがでっかいトラックにめっちゃ丸太積んでビュンビュン走らせてるんで、それだけ気をつけるようにしないとね。そうだね、鉢合わせないようにマジで怖い。それだけが一番怖いキャンプ場の広場から、ここドライブしてきたんですけど、ちょっと歩いてみるとね、近くに沢があってすごい綺麗だね。木が高くてここね、下も開けてるけど、ここもなんかファイヤーピットがこうやって2つあって、では飛ばします。
がありました。ねえ、結構至る所にあるよね。だってここ来ると道中でさ、クマいクマいたもんね。クマ見たんですよ。しかも子グマ？大きいクマか。親グマ。子グマはいなかったけど。地面はガタガタだけど穴ぼこは開いてないので、陸でも全然走れると思います。ゆっくり走れば。こっち行ったらポートアリスの街なんですけど、デビルズ橋はこっちの左に行くみたいです。リクリエーションサイト。デビルズバス。デビルズバス。あ、デビルズバスって書いてあった今。ここに止めるんだ。そうだね。ここでもワールドキャンプできるんだね。ここでキャンプできるって書いてあったわ。なるほど。到着しました。いえ。しかも晴れてるよ。ね、てか見てこの大自然。ねえ。えぐい。久々なんか晴れの中を動いた気がする。確かに。風も今日はないね。うん。ウォーターロックフェイス。The Devil's Bath。44メーターあるんだね。私たち確かこの辺でキャンプしてたから、ここからこう渡ってで、さっきのところ分岐を左に来て、ここですね。ね。ここの砂利道がすごかった。リーペアリングリバートレイル。ここは4区オンリー。じゃあここはやっぱ肉でも行けるんだね。セノーテだって。やっぱセノーテだ。ね、セノーテって。だから洞窟じゃないけど。あー、めっちゃいい天気。おー、イエーイ。 Where you been? Running from things that you know. Just trying to find where to live, but it's not bringing you home. As if hope was a pill or a bottle or a phone that could hold me, heal all my sorrow, but still nothing upholds me and freeze my tomorrow like. デビルズバス、そんなに思ったほどっていう感じでしたが、ここでワイルドキャンプするなら来てもいいかもね。ね、でもなんか微妙じゃない？ワイルドキャンプしてもさ、たったこれだけじゃん。まあ確かに。だったら湖のほとりでキャンプした方が楽しいか。まあドローンは撮れたんでね、こんな感じで、はい、もしこっちの方に来る機会がある人は行ってみるのもありかと思います。ね、じゃあポートアリス行きますか。はい。またロギングロードを走ります。はい。よし、ゴー。ゴー、レッツゴー。レッツゴー。See, feels like my life's moving past me, and I get so caught up in things I'll forget 10 days from last week. 今めっちゃ晴れてるよ。ね。雲一つない快晴。最高じゃん。アリスレイクで4泊5日もしたから、もう約5日ぐらいお風呂入ってません、私。だね。だね。まあ、一応ね、赤ちゃん用のウェットシートみたいなの買って毎日体は拭いてるんですけど、やっぱ気持ち悪いよね、ちょっと。頭洗えないっていうのがきついよね。ね。でもこれ夏じゃなくてよかったな。いや、夏だったら汗かくから。いや、夏だったら別に湖で洗えんじゃん。いや、湖なんかそんなすごい綺麗じゃなかったからちょっと気持ち悪いかも。いやいやいや、洗わないよりマシだろ。洗わないより湖で変に汚くなる方がやだな。汚くなんないし。だって白いバケツでさ、湖の水入れたら濁ってたよ。結構茶色かったもん。その水で洗っても綺麗になった感じしない。それはしないだけで綺麗になってるよ。いや、なってない。だって虫の死骸とかいっぱい置いてたもん。で、それが汚いってわけじゃないじゃん。今日ようやくお風呂に入れるから楽しみ。ポートアリスで入っちゃおうかな。でも2ドルかかるんでしょ。今回はね、3ドルはかかるわ、私。だったらポートハーディーで浴びた方がいいって。ポートハーディーだと何？コミュニティセンター？時間の制限はなかったと思う。あ、そうなんだ。でも5ドルとかしたらいいな。だったらポートアリスで3ドルでさ、24分入れるもん。いや、ポートハーディーにも2、3個ぐらいあったんだよ。あった。ポートアリスで Wi-Fi つないで見てみようか。そうだね。もう Wi-Fi ない生活で5日間だから最長だったね。最長だった。でも Netflix をオフラインでいろいろ映画とかダウンロードしといたんですよ。それでもうひたすらね、雨の日はさ、外にも出れないから、車の中で Netflix 延々に見て引きこもり生活してました。丸1日雨の日配信生活したからね。がっつり雨だったもんね。ランメゾンパリを映画で見に行ったんですけど、
グランメゾン東京のドラマをまず2人とも見たことがなくて、ね、でもすごい面白いって聞いてたからりょうたがダウンロードしといてくれてて、一気に面白くて最終話まで見ました。そうだね。めっちゃ面白かった。で本来さ、ああいうドラマってうん1週間に1話なわけじゃん。そうだね。そうするとさ、自分の体感的にも1週間経ってるから、うんドラマの進みってそんな早く感じないじゃん。だけど一気に見るとさ、展開が早すぎない？そう思った。なんかもうトップレストラン10位入っちゃったのみたいな。さっき店オープンしたばっかりじゃないみたいな。そうなんか大して苦労せずに10位入って急に三つ星取っちゃったのみたいな。そうやっぱ1日で見るとさ、時系列が自分たちの体感が追いついてなさすぎてさ、追いついてないどうっていうかなんだろうね。1週間に1回見てる人たちにとってもさ、うん、早っみたいなんじゃない？いきなり展開早すぎねみたいな。ね、まあ、あれを見てカンテサンスに食べに行ってみたくなりました。それな。どれもめっちゃ美味しそうだったもんね。うん、しかも俺らキャンプしててさ、ね、豪華な飯は食えないし、肉もそんな食えないしさ、うん野菜もないし、質素な生活をしてる中、うんもうめっちゃうまそうなのねを見ててマジ食べたくなったわ。ね、まあフレンチじゃん。うんなんかフレンチってさ結構非日常的な食事じゃん、そうだね私たちにとっては。うん、だからあれが、うんなんか日本食のドラマだったらもっとやばかった気がする。なんあか日常的な母ちゃんの飯みたいなドラマだったら、ー、うん、もうめっちゃ日本食恋しくなってただろうけど、そうだねフレンチってもともとそんな食べに行かないから、うんあフレンチ食べたいみたいにはそこまではなんなかったね。ね、でも食材を見てて食べたくなったわ。あー確かに美味しそうなエビとかね、うんお肉とかね。カナダ来てびっくりしたことは、うん、やっぱロギングがすごい。そうだね。どこ行っても木切ってる。びっくりした。こんなに森林伐採してんだみたいな。ね、まあその分植えてるは植えてるよね。まあ、植えてるところもあるけど、でも圧倒的に切るスピードの方が多分速いじゃん。まあそうだね。でもこのねロギングロードがなかったらこんなキャンプもできてないしね。トレイルもね、うん、ほとんどさ元ロギングロードがトレイルになってるもんね。そうだね。あとびっくりしたのは、うん、桜がめっちゃ咲いてる。確かに。でもアイランドでは桜ほとんど見ないけど、うん、バンクーバーね。特にいっぱい咲いてた。そうだね。あとパウエルリバーの方も咲いてた。うん、俺は私たち到着した時がちょうど満開の時で、うんうんうん。日本で見た桜よりも満開なんじゃないかってぐらい満開だったよ。ね、うん、なんかダマ感がすごかったよ。そう日本はさやっぱ風が強いからさ、咲いてもすぐ散っちゃうじゃん。うんでもこっちはそんなに風も強くなかったから、うん、めっちゃ残ってた。お花見してる人も結構いたもん。いたね。もう一つびっくりしたのは意外にカリフォルニア米が美味しい。確か国宝ってやつ美味しい。にね。あれずっと昔からあるもん。俺が10そうなんだ年10年前来た時も、うんあのブランドはあった。なんか海外で食べる米ってさ、うんなんかジャスミン米とかタイ米みたいななんか細長くてパサパサしたお米のイメージ強かったの。はいはいはい。もちろん日本の米に比べたら全然あれだけど、でもなんかうわまずとかじゃなく普通に美味しいって思いながあ普通に食えるら食べれるお米、そしてやっぱり日本より安い。安い。びっくり。お米うんそうまあ日本米じゃないからっていうのもあるかもしれないけど、うんそれでも安いよね。でもだって安いのはさ、カリフォルニアで育ててて、うんでそれを売ってるからでしょ。まあそこまでその輸送料がかかってないわけじゃん。うんでも日本の米ってさ、日本で育ててるにもかかわらず高いじゃん。ねえだから中間マージンというか JA とか価格コントロールしてる人がいるんだよね。うんそうだろうね。カナダはさ、うん今アメリカから輸入するのに結構税金が高くなってるって言ってたじゃん、うんトランプになってから、うん。ってことはさカリフォルニアに行ったらお米もっと安く買えるのかな。カリフォルニア米じゃん、うんうん、ただアメリカの物価自体が高いから円安がもうちょっとね落ち着いてくれたらいいね。夏頃にね。今いくらぐらいなんだろう。140円ぐらいにはなったかな。140円だったら相当落ち着いてない？だって俺らハワイ行った時154円ぐらいだった。そうだったね。はい120円ぐらいに下がってくれたら最高。いやーそれ行くってくれたらマジで最高だけど、だって私たちが小学校とか中学校の時は78円で、今逆にだから海外の人が日本で買ってうんそれを海外で高く売るみたいなことができるんじゃない？そうだよね。でも日本の物価自体も上がってるもんね。そうだね。まあ上がってるって言っても安いけどね。うんロギングが通って危ない。ちょうど今ここのねエリアがあったからなんとか避けられたけど、これなかったら死んでたわ。ヒヤヒヤだったね今。怖っ。でっけえ。
まあ今言ったからもう安心だね。これだよ、あゆみ。ああ、怖かった今ドキドキした。ね。てか今、やばくない？ここあったよ。あってよかったね。なかったらもう、急いでバックするしかなかったよ。ああ、やっとロギングから抜けられる。ああ、もう快適。もう揺れがしんどかった、最後。These days are running slow. Sunsets and shores far from home. Headlights are shining on the sea. No place on earth I'd rather be. And I could try to just follow the swell, but I'll never find this anywhere else. 今ね、ポートアリスのハーバーで普通になんていうの、くつろいでたというかチルしてたら、ローカルのおじさんが声かけてくれて、で、まあ、寿司やってるみたいな、でその寿司のエクスチェンジしたいとかそういう話をしてたら、まあ、今はなんか時期的にフレッシュな魚はあんま手に入んないみたいなんですけど、まあ、釣ろうと思えば手に入るんですけど、まあ、自分のボートもなんか壊れてて今出せないみたいな状態で。でそういう話をしたら冷凍庫に眠ってるボタンエビいただきました。ボタンエビやば最高。やばい、いただいちゃったね。食べたかった。今日の夜ご飯だ。イエーイカをプレゼントします。イね。本当はお寿司で恩返ししたかった。本当だよね。お寿司で恩返ししたい。ありがとう。はい、マリーナの中のシャワールームこんな感じです。男女兼用なんですけど、トイレと、1ドルで8分使えるホットシャワーがあります。結構綺麗。でも下にね、なんかマットとかはないです。こんな感じです。はい、ここですね。ここが、ポートアリス唯一の、まあ、スーパーになります。ちょっと入ってみたいと思います。やっぱね、やっぱ小さいビレッジだけあって、やっぱスーパーもこじんまりしてるけど、生活に必要なものは全部揃ってそうですね。パンもカナダで割りがちなサワドーっていうちょっと酸味のあるパンなんですけど、これ 5.29 で他のいろんなパンもあるし、こんな感じでパンあるし、肉もあるし、ハムとかも売ってるし、普通になんか生活用品も売ってて、缶とかそういう系も売ってるし、乳製品とかも、まあ、全部売ってますね。野菜系も少ないけど、まあ普通に何でも手に入るぐらいはありそうです。ここが消防団で、ここにコーヒーショップがあるんで、あ、本当だ、おしゃれなコーヒーショップもあります。でファーマシーもあって、薬局もあって、ギャラリー、ステーキハウス、ステーキハウス、気になる。この上か、小さな村だね。この上だ。で、あの上が、ここが図書館ですね。無料で Wi-Fi が使えました。はい。その横にちっちゃいコミュニティセンターがあります。で、ここが、無料で水汲めるところですね。あとはお水も流せるみたいです。下のところに。結構このお水流すところは町によってはお金払って流さなきゃいけない場合もあったりして、だけどここは無料でお水も流せるし水も汲めると。ゴミも捨てるところあります。うん、キャンパーに優しいですね。そうだね。アリスレイクで拾ってきたゴミをね捨てつつの、ここでこの左側の蛇口が飲める水なの。多分そう。よいしょ。
入れまして、私たちは次のキャンプ場へと向かいます。向かいます。いや、終了。ポートアリス編いかがだったでしょうか？いやめっちゃ綺麗な街だったね。そんなに大きい街ではないんですけど、もう自然が本当に素敵で、人も優しくて、ね、キャンパーにもとっても優しい街なので、カナダでキャンプをしてみたいという方はぜひ行ってみてください。行ってみてください。本当ね、山あいに囲まれてる、もう街というよりかは村だよね。そうだね。できればね、ここに何日間かステイしたいんですけど、この街の近くにワイルドキャンプできるとこなくて、ワイルドキャンプするとなると、さっき僕らがいたアリスレイクのほとりだったり、山の中だったりっていう感じでね、なかなか難しいけど、でも、本当に綺麗なんで来てみる価値はあるというふうに思います。ポートマクニールの方からね1時間ぐらいドライブするんですけど、来てみる価値は本当にあると思うので、ぜひ足を伸ばして行ってみてください。では最後まで見ていただきありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録と高評価、コメントもお待ちしております。よろしくお願いします。はい、なんかカナダでこんな企画見たいっていう風な案がある方はぜひコメントいただけると嬉しいです。次の動画もお楽しみに。お楽しみに。バイバイ。